今回は3対象との面接が理不尽すぎることに気づいた読者の反応集を紹介します。どうせ結果が同じなら青記事が一番マシだろ。青記事は直接ダメ出ししたり想定外の質問言ったりはしないけど評価は厳しく下すタイプだと思う。どうせ結果が同じなら表面上一番精神的ストレスかからないのが青記事だろ。とりあえずキザルは一番選んじゃいけない。使えないねー。やる気とそれなりの実績があれば赤犬は選ぶと思う。一体どんな武勲をあげたら3対象と面接する機会が得られるんだ。召喚への昇進試験はこいつら出てくるかもしれん。合否は別として赤と青は合わないは別としてきちんと意思を伝えればそれ相応の反応ちゃんと返ってくるし。思想とは別に評価してくれるタイプだとは思う。お辞儀はもうわけわかんないから絶対嫌だ。下につくなら青記事だけど面接なら赤犬が一番良いかな。海軍の中将昇格試験。富士虎もこの3人が面接したんだよね。赤犬は正義感を見せれば割と突破できそう。さっきから具体的に何をやりたいのかそもそもやる気があるのか全然わからないねー。翼竜はあいつどんな面接したんだろ。やる気あって能力者か覇気持ちなら赤犬は取りそう。そちらの空白の100年を詮索するとバスターコールなのにこちらの空白の1年は詮索するんですね。面接中に皮肉言っちゃいかんでしょうが。赤青は面接する気あるけどはもうこの後何話そうが絶対に落とすモードに入ってる。話すだけなら意外とキザルはすんなり終わりそう。そして落とされそう。退出していいよー。本日は貴重なお時間ありがとうございました。やっぱり御社ってクソっすね。失礼しました。ビュン。面接は悪口を吐く場所じゃないでしょうがー、そこを動くなよー。本気で通りたいなら赤犬一択。傷つかずに終わりたいだけなら青記事。キザルは。でも完全に海賊を、ぶっ殺したいです。って気概が必要だろうし。それで通ったら赤犬派に属することになるし。七部会をぶっ潰したいでさ。キザルは面接とか以前にそもそも上司であること自体がだいぶ不安さある。自己 PR は就活始める段階で考えとくもんだし。キザルは君、昔からろくに友達作れなかったんじゃないかーい。とかメンタルエブル指摘をズバズバ言ってきそう。待ってろ受験者ー。光の速度で落とされたことはあるかい？富士虎にも目を見て話さなきゃダメだよってダメ出ししたのか。だってその目開くでしょう。死ぬよ今死ぬよ。何も質問するなキザル。空白期間は給食活動を行っていました。御社で15社目です。御社の気風に惹かれたよい。私の長所は決断力です。翼竜は危険しそうすぎるけど海軍にはお似合いだったのかな。エースみたいでやんした。お辞儀は変なとこ つくだけで受け答えで他の二人にアピールとかにも繋がなさそうだから立ち悪いな。何も喋るなキザル。もうやめましょうよ。履歴書がもったいない。赤犬と青記事はお互いの質疑の受け答えをちゃんと見てそうだから。聞いてる本人には響いてなくてももう片方に響いてる可能性はある。キザルは知らん。この世界でどう自己 PR すや爪痕残せるんだよ。腕っぷちだろう。はっはっはっ大変だろう面接官。たまたま出会ったガープにやる気アピールした方がいい。うちじゃなくてもいいよねー。同僚他社との違いを教えてほしいねー。海軍に同僚他社なんてねーだろ。陸軍とか。どうして CP ではないか知りたいねー。つくづくキザルと連携できる戦闘丸の異常さが浮き彫りに。連携できてなかっただろ。ん？わしは海軍じゃねえベガバンクのボディーガードじゃこのことは当然秘密じゃがな。資格欄に使える覇気の種類とか書け。おおなるほどねー。みたいな感じでなんか言った後無言になったりしそうでキザルやだ。ひどい経歴だねー。武装職でぶん殴ればとりあえず通るだろ。命令違反とかまずしないキザルは部下としてはかなり良い人材だけど上官として見ると不安が残るな。元帥にも推薦されなかったし。アメリカの映画見てて就活してるキャラの自己 PR すげえなって思う。休みの日の趣味は、氷結した会場をサイクリングすることです。CP と海軍は同様か。就活するのに必須技能に覇気習得ってプロハンターじゃないんだから。ロジャーの息子の身柄か海賊の心臓100個持ち込めば試験免除で即合格だろう。僕は海軍将校になる男です。経歴に2年間空白があるようですが何をなさっておられたのですか？アルビダ海賊団にいました。キザルは淡々とマニュアルに沿って面接して加減点つけて何の押しとかなくそのまんま提出するって感じに見える。見聞職面接で有利すぎだろ。全軍総帥ってポジションはあるけど海軍以外の陸軍とか作中で全然見ないんだよな。僕は海軍将校になる男です。経歴に2年間空白があるようですが何をなさっておられたのですか？そちらの空白の100年を詮索するとバスターコールなのにこちらの空白の2年は詮索するんですね。これでももともと海賊やってまして。知った穴の知れた方だと思ってんすがね。空白期間は、中身空っぽなのを知りながら宝箱眺めてました。正社を志望したのは一体どんな理由がありやすんで、いや、よしやしょう、面接はここまででさ。
話聞けや。この世界で海賊やるのも海軍やるのも地獄なのでやめます。インペルダウンが破れたので愛する者を失う恐怖で夜も眠れない死人として生きます。キザルはただ最古上司なんじゃなくてなまじ圧死外交かみたいな気遣いできる描写があるのが逆にキャラつかみどころがなくて読めねえ。フジトラはさっさと見切りつけて採用でも不採用でもあんまり深く聞いてこなさそう。でもどんな志望動機言っても嘘をつけえされそう。嘘つき大会なのバレバレなのにそんなこと言う意味ないのバレバレ。まああの世界って料理人するにも大工するにも強くないと流行れないからマジで地獄かもしれん。戦闘力ゼロどころかマイナスなのに王妃になった落とし目いるし。だから死んだ。海軍本部の圧迫面接による精神的苦痛。これはビッグニュース。この3人に限らず上司にしたい人があんまり。幹部候補生ならともかく末端は面接で選んでるほどの余裕ないだろうねあの世界。赤犬よりも素早くお腹の避難船を沈めます。さっきからなんだこの野郎。だったらてめえら全員ぶちのめせば合格になんのか。くらい言えるやつなら。赤い抜き猿は普通に淡々とぶちのめ返して終わると思う。ははは面白いやつみたいな受け入れ方はしなさそう。まあそこで本当に殴り合えるくらいのやつが言わないとどのみち効果はないだろうが。それで通りそうなのガープぐらいじゃないか。きっとが言いそう。徹底的な面接。だらけ切った面接。どっちつかずの面接。キザルだけは嫌だな。受ける側としてもその評価を聞いて採用するか決める側としても。キザルが一番ないことは確か。一番のインテリだったろうけど真っ先に考えることをやめたのがキザルって感じ。そもそも安定した就職とか求めるなら海軍はまずなしになりそう。安全な地域にいればそれなりの安定職で終わるかもしれない。でもたまに海賊にエンカウントするのがな。経歴とか人格なんてどうでもよくて何よりも戦闘力が大事だからな。ガチガチの圧迫面接仕掛けてくるけど折れずに受け答えできたら評価してくれそうだし赤犬かな。俺はおつるしゃんがいい。フルボディが降格してくれたとはいえ懸賞金つくレベルの海賊だった前後が。海兵やれてその後順調に昇進してるの見ると来るもの拒まずな部分はありそう。前後は赤犬にバレたらちゃんと燃やされると思う。懸賞金2300万ベリーの海賊を倒したことがあります。翌流はとりあえず赤犬あげとけば採用してくれそう。海軍満期で勤め上げれば就職で有利そうだなあの世界。俺は息が詰まりそうだ。とにかく海賊をぶっ殺したいです。って言えば赤犬はなんとかなりそう。機材さえあれば3人の誰でも採用はしてくれるよ。どれくらい偉くなれるかは当然能力次第だが。赤犬は現場が向いてるのに変に出世したせいで苦労しててかわいそうだろ。そう考えるとガープって結構クレバーだな。数々の伝説や実績を残しながらあの年まで最前線で活躍し続けてんだから酸いも甘いも知ってるよ。赤青はなんだかんだで真面目にやれば評価してくれそうだけどキザルは評価点がわからん。交換職でも落とされたり逆にスレがみたいなことたくさん言われても通ったりしそう。どっちつかずの正義が方針だから面接での受け答えじゃなくて、実際に採用してからの人となり見て判断するタイプな気がする。面接官として適してないねー。